ちは、しろくまです。楽しいお話の時間、始まるよ。森の中にキラキラ光るきれいな池がありました。とても静かでいい気持ちです。高い鳥さんが飛んできました。パタパタパタときれいな池で一休みです。今度は青い鳥さんが飛んできました。パタパタパタと池の中が少しにぎやかになりました。あれあれ、黄色い鳥さんも飛んできました。パタパタパタとみんなで仲良く水遊びです。わあ、まだまだ鳥さんがたくさん飛んできます。緑の鳥さんにピンクの鳥さんにオレンジの鳥さんです。パタパタバサバサ、どんどんやってきます。池の中はもう鳥さんでぎゅうぎゅうです。おしくらまんじゅうみたいにむぎゅーっとなってとっても楽しそうです。その時です。池の水がポコポコポコっと揺れました。なんだか怪しいですね。ザバーっと池の中から大きなお魚が飛び出してきました。王冠をかぶったまん丸の大きなお魚です。びっくりした鳥さんたちは一斉に空へ飛んでいきました。バサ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 とあっという間にみんないなくなってしまいました。あれれ？みんなどこへ行ったのかな？おしまい。最後まで見てくれてありがとう。またね。